つを履くことも別にありなんじゃないかって思って、リハビリパンツ何なんだろうっていうような。皆さんこんにちは、現代のもののけ姫ことまこです。今日はサムネタイトル通りにあるようにおむつを履くようになりましたというお話、報告をしていきたいと思います。で、昔から見ていただいている方はご存知の通り、私はですね、排泄障害という障害を負っていまして、何かというと、おトイレ感覚がわからないっていう障害になります。なので、おしっこ溜まったな、うんち溜まったなっていうのもわからないですし、もちろん我慢もできないし、自分で出すということもできません。なので、勝手に、容量がいっぱいになったり、またはお腹を下してる時とかは漏らすっていうことが本当にたびたびあります。車椅子になって、約6年、7年近くなりますけど、その中で歩けないということよりもやっぱりこの排泄障害を負っていることの方がとってもしんどいです。歩けないということに対してすごく辛くなった思い出はないんですけど、やっぱり人前で漏らすとかトイレが心配になるっていうことの方が私にとってはすごくショックで、マジでどうにかならないかなっていう思いがずっとありました。尿の場合は、レッグバッグ、その尿を溜めるバッグっていうのを、カテーテルストローみたいなものをね、尿道からつなげてバッグに溜めておけば、尿が漏れるということは基本的にないですし、それをつけてなくてもだいたい3時間おきに1回くらい、トイレに行ければある程度そんなに漏れる、失敗するっていうことはほとんどないです。で、また別に失敗したとしても尿なので、ただずっと車椅子に座ってればバレるっていうことがないですね。ふとした瞬間お尻触ったら濡れてたみたいなことはあるけど、基本的にずっと車椅子に座りっぱなしであればそんなに他人に迷惑をかけることもなく、自分でもある程度やり過ごせるという環境ではあるんです。ただ問題はやっぱり便です。排泄障害を負っている多くの人たち、割合的には便秘になっている人の方が多いんですけど、私はどうしても軟便下痢症の方なので、もともとお腹が弱いということもあるけど、例えば普通に焼肉屋さん行ったり、ニンニク強めのラーメン食べてみたり、刺激物とかそういうの食べてたり、お酒ね、飲み会とか行ったりすると、そのご飯を食べてる時にもう漏らしてしまう、便が出てしまうっていう状況、または普通に移動してる時にとか、または寝てる時に便を漏らすっていうことがあります。なので、その食べ物を注意したりしながら、管理できているようでできてないようでというような日々をずっと過ごしてるんですね。そのために、尿もそうなんですけど、パンツ、下着にね、こういった尿取りパッドっていうのを私はつけて普段過ごしてます。この尿取りパッドは下着につける用ではなくて、おむつに対してその上からこういう風に、おむつを1回ずつ交換しなくていいように、これだけ交換すればいいようにっていうようなものなんです。なので基本的にはこれって尿のためにあるパッドなんですね。だから下着も今まで履いてたような可愛い下着っていうのも履かなくなった、いつでも捨てられるような3枚セットの綿パンツみたいな感じで安いやつをね、普段履いてるんだけど、やっぱりおむつとかっていうところではどうしてもその見た目的なものとかで嫌だなとか恥ずかしいなっていうのがありました。なのでそういったものを履かずに、こういった下着に尿取りパッドっていうのをつけて普段過ごしてたんですけど、やっぱりこの便になると尿取りパッドでは収まりきらないというか、やっぱりそういった用途はないので、どうしても背中の方からめっちゃはみ出てくる。特に漏らす時って基本固形ではなく緩い便だから、どうしてもこのお尻の方から座ってるとブブブブって全部ね出てきちゃうんだよね。だから背中の方まで汚れちゃったりっていうことがずっとあったんです。でもプライド的にというか、自尊心的な感じじゃないけど、どうしてもおむつ履くっていうのがあんまり
本当にね、本当にお腹下してる時とかは履いてたけど、履かなくていいかなって思ってたの。でも本当にこの数ヶ月というか半年くらいでもう考えをやめました。別に誰にでも見せるわけじゃないわけよ。下着を気にしてで失敗して、なんかその周りにね、その便の感じが分かってっていうようなことになるんだったら、そういうのよりはもっとちゃんとしっかり便をとどまらせておいた方がいいんじゃないかって今更っていうか別に思ってたけど、なんかもうこの6年間でやっと踏ん切りがついたというか、あともう一つは最近っていうかここ数年生理の時もやっぱ容量多い人っていて、その容量多い人のためにももうナプキンじゃなくてそういったおむつ型というかおむつっぽい形の、ね、生理ナプキンっていうのが出たわけ。色がさグレーとかなんかその白じゃないちょっとおしゃれな感じなんだけど、だからそういうのを女性陣履いてる人もいます。だからそういうのを見た時に生理ナプキンでもそういうのが CM があってみんな履いてますっていう時代なのであれば、別に自分が下着そうやって汚れないように、周りが汚れないように、服が汚れないようにおむつを履くことも別にありなんじゃないかって思ってなんか踏ん切りがついたんです。だからザ・おむつっていうのはさ、なんかもっとモコモコして前後からこういう風にテープで留めてっていうのが多分おむつっていう一応単語なのかな、わかんないけど、もう一個このリハパンって言われているリハビリパンツ何なんだろうっていうようなこういったパターンの、おむつ型のものがあるんです。でこれは、一応おむつ型ではあるんだけど、用途的には、便っていうよりは尿の方を、メインとしたものらしい。ただおむつっぽい素材だし、あとやっぱりなんて言ったってこのサイドのさこういったところが立体感あるから、やっぱりこれでもし便を漏らしたとしても、こっちの下着につけるこういうタイプよりはちゃんとこの中にほぼ収まってくれるっていうのがあるんです。だから私も普段飲みに行く時にもうこれを履くことにもう決めました。普段生活してる時に便を漏らすっていうことは基本ないんだけど、やっぱりそういった何か便を漏らしてしまいそうな食べ物を食べる時、食事会の時はもう基本的にもうこれを履いていくっていうことを決めて、その方がちょっと安心するようになった。一応もし漏らしてもこうやって受け止めてくれてるものを履いてるっていうことの安心感っていうのがあるんです。ただもう一つこれを履かなかった理由としては、やっぱ蒸れがすごいんだよね、こっちタイプって。私は下半身麻痺なんだけど、下半身麻痺の人って基本的に汗かかないと一応言われているのね。でもなんか私の場合は、自律神経もやられていることがあって、異常なほどお尻とか下半身に汗を吸っている時にかくんです。だからこういった素材って本当に汗をかいた時の蒸れ感ってやばくて、そうなると要はそのお股ラインとかが清潔状態じゃないわけよ。だからなんかおできとかなんかそういうのができたりしやすい体質だしね、するからこういうのあんまり履いていたくなかったんですっていうのもあって、だから使い分けるこのおむつっていうもののイメージを私はもっと変えていく。でその生理用のそういったショーツだったら別に CM があってなんかみんなは便利じゃんいいじゃんみたいな雰囲気になってるわけよ。ただだからじゃあその生理用のショーツ試したことないけど、生理用のショーツの方でその便が抑えれるかって言ったら多分微妙なんよね。で多分値段的に普通におむつ買った方、こっち買った方が多分安いからなんかねそっちを試すってことはないけど、だからこういったおむつも最近はこういったタイプのやつももうちょっとショートでピンクとかなんかグレーみたいなのもあるんだけど、容量的な問題でね、こっちのパターンにもなんかグレーとか黒とかっていう色が合ってくれたら、なんか履いてる自分ももうちょっとテンション違うのかなって思うし、仮になんかそういった異性にもし見られるシチュエーションがあっても、なんかこの白よりだったらせめて黒とかグレーとかの方がまだまだなんか
いける気がするんじゃないかなっていうね、あれがあるの。なんかやっぱりこう昔ながらのこういった白イコール介護、白イコールおむつのイメージだから赤ちゃんのやつとかさ、しまじろうとかわかんないいろんなキャラクターものがあるんだったら、大人用だってそういう風にもうちょっとおしゃれなおむつというか、こういったリハパンっていうもののシリーズがあってもいいんじゃないかなって思います。だからそこが別に値段ちょっと高くなっても、こういったパターンより値段が高くなっても、私は毎日使うものじゃないから、そういった飲み会とか時と場合によって使い分けてるから、少し気持ち値段が高くても私は多分白じゃなくて色付きの方をもしかしたら買うんじゃないかなって思うんです。おむつをおしゃれにっていうような活動をしてる方もいらっしゃいますけど、もっともっと企業さんの方でも本当にまずは色を変えるだけでもなんかしてみてほしいなって思います。なんか介護によってはそういった尿がね見れないと、白だから分かるこう体の状態っていうのがあると思うんだけど、介護の方はそういうことで使っていけばいいし、そうじゃなく介護だけじゃない、普段若い人たちの年代じゃないけど、こう自分で自立してる人たちとかっていう人たちの中でも、そうじゃなくてもさ、介護の中でもやっぱり白嫌だなっていう人いるんだよね。もうなんかそういった介護士さんとかお話聞いたことあるけど、なんかプレゼント用とかでちょっとおしゃれなおむつとかないんですかねとかって言われたことがあるの。だから、安いし今まで通りのものを作るっていうことの方が一番いいんだけど、そうじゃない違う選択肢として別のおしゃれなおむつ、色付きのおむつ、リハパンっていうのを作っていただけたらいいなというふうに思っています。なので皆さんがこの動画を見ていただいて、なんかそういった話題をね出していただけたら嬉しいと思います。で、改めてやっぱこう排泄障害で悩んでる方たちで、こういったもの履きたくないっていう人がまだまだいると思います。受け入れられなくて、こういうの履いてる自分が情けなくてっていう方いると思います。だから別にそういった方々に無理しておすすめしているわけではないんだけど、でも私の経験として、これを履いてるっていうことよりも履かずして漏らして、なんかもっと周りに気づかれてというか、匂いとかね言ったり、あとは片付ける時に結構大変な思いをしてました。だから100% 抑えきれるわけではないかもしれないけど、でもこっちのニワトリパッドよりは確実にこっちの方が外への影響っていうのはないと思うので、一旦こう考え直して、なんかこうリハパンに目を向けていただけたらなというふうに、使い分けをねうまくしていただけたらなというふうに思います。はい、ということで、私がこういう風に発信して、私を見た時にあいつこういうリハパン履いてんのかなってこう想像してもらうのも別にいいんですけど、そういったことでなんかこれが履いていることも別に恥ずかしくないと、当たり前だというようなそういった環境になってくれたら嬉しいです。はい、ということで、この動画が良かったなと思っていただけたのであれば、ぜひいいねボタンと、あとはチャンネル登録をよろしくお願いします。では本日も最後までご視聴ありがとうございました。Thank you.